クリスチャン・オリビエのバッグの修理が入りました。こちらのですね、ナスカンが金具が壊れてしまったということですので、新しく交換していきたいと思います。こちらナスカン交換も無事に終わりました。こちらの金具は蔵前の横屋さんで同じような形のナスカンを見つけて買いました。こういったナスカン交換も承っておりますので、何かありましたらお問い合わせいただければと思います。よろしくお願いいたします。